前回のキュークラ何があったか簡単に説明しますと、普段と全然違うアイアンゴーレムトラップの大枠を作りました。イエス。もうね、マグマ入れたり水入れたりガラスでおしゃれにしたり、大枠ができたということは、つまり、あとは村人入れてね、完成させようかなと、yes. 思います。だから今日の動画ではアイアンゴーレムトラップ完成編でございます。楽しみ。 yes. いいね。あやった。どうも、みさこちゃん、キョウキョウです。そしてあーよっつです、大原です。ということで今日もキョウクラやっていきたいと思うんですけども、今回パート…え何なんですかこれ。いやいや、これはね、ああせっかく砂敷き詰めたのにマジか。これクリーパーが悪い。今回パート14ということで、あれ、はい、おはるどこ見てんの。あ、こっちか。パート14ということで、前回から作ってるアイアンゴーレムトラップをね、今回完成させていこうかなと思います。ようやくついに。ただですね、アインちゃんと、あ、アインちゃんとじゃねえ、アイアンゴーレムトラップあっちにあるんですけど、はい、見えてきましたよ。これが僕らのね、アイアンゴーレムトラップなんですけど、まだ完成してないんですよ。そうだね。で、なんで完成してないかっていうと、村人がね、この上にたくさんいなくちゃいけないんですけども、はい、ちょっと今、上の状況を見てみましょうか。はい。前回多分ね、ベッド超敷き詰めて、村人だけいないんだよね。村人だけいないよ。なんで村人を、これはボートで連れてくるのがいいの？これはね、トロッコで連れてくる感じかな。トロッコか。トロッコでね、連れていきたいと思います。で、トロッコのレールを無限で作れる装置をね、はい、一緒に作ったんで、はいはいはい、あとは村人を、見て、村人を増やさなくちゃいけないね。村人をここに連れてきて、村人を増やすって作業だね、今日は。今日は連れていきたいと思います。はい。そして、アイアンゴーレムトラップを完成させに行きたいと思います。参りましょう。ゾウさんさんからのね、コメントでございます。学校から帰ってきて、キョウクラ見るのルーティンになってる。嬉しい。毎日、18時ぐらいに多分更新してるんで、でも土曜日は違う、ちょっとマイクラの企画ものなんで、はいはいはい、まあ1週間に6本、プラスのマイクラ動画1本が上がってる。クリエイティブだったりなんか。はい、いつもありがとうございます。よし。皆さん覚えてますか？ここがですね、村人収容施設。違う村人のお家だから。あ、村人のお家。何言ってんすか。で、ここ皆さんね、なんかね、ここ繋げてたらゾンビがこのね、枠の中に入っちゃったっていう事件があったんで、ここ削っております。はいはい、見てください。村人今4人おります。まあ増えたね。増えてるね。じゃあトロッコと、もうレール敷くってこと？そうだね、もうレール敷いちゃおう。マジか。ただ皆さん、レールはですね、はい、こちらのレール、あ、出た。あー、もうさっきのところか、これなんだあの穴、この穴と思ったら、はい、このね、この装置のおかげで僕らはですね、レールが無限にあります。何でも作れる。じゃあそれでは、はい、あっちに、あそこなんでね、ちょっとトロッコを敷いていきますか。連れていきますか。さあさあさあ、ここから立てていきますか。さあさあさあ、入り口ってことはもうあそこ、あそこにつなげるってこと？そうだ、あの上からだね。やばやば、マジでやば、壮大だな村人。人間なんか歩いてきてほしいけどね、マジでね。輸送プロジェクトが。なんかまた小麦持ってたらひょこひょこついてくるとかないの？村人は何だと思ってるんだ。ちょっとこの辺ちょっと変えたくて、うん、この石の上ってゴーレムが湧いちゃうのよ。あー、なるほどね。じゃあここ消さないといけないんだ。ちょっとガラスとかにちょっと変えようかな。贅沢贅沢だな、やっぱり。そんなでしょ。ガラス結構砂焼けばいいから。確かにね、その辺にある。しかもこの辺に一体にガラスってくるし、言ったら全部ガラスといっても過言ではない。まあ、石炭必要だからな。確かに。まあ、でもマグマでいいのか。そうそうそう、マグマとか地中にめっちゃ埋まってるからさ、もう余裕でもう無限に行商人だ。おっ、やるかやるかやるかやってんか。いや、戦わないでしょ。なんか交換してくれるかね。おお、エメラルドか。まあエメラルドあるけど、これやると経験値もらえるとか、そういうパターン。あー、ちょっともらえるよ。でもそんなじゃね、別に。そんなだね。バイバーイ。作ってもらいたいものがあって、はい、レッドストーンと棒を使って、はい、レッドストーントーチっていうのを作ってほしい。出た、レッドストーントーチ。何個何個必要？何個必要？まあ10本ぐらい。もうじゃあ17本作っちゃいました。17本作っちゃいました。こちらを、ありがとうございます。パワードレールっていうのを作ったじゃん。はい、めっちゃある、めっちゃ持ってる今俺。それ単体だと加速してくれないんですよ。うん、ああ、そっかそっかそっか。このレッドストーン土地で動力源を置くことで、まあ中に弱い。ディューンとなんか。そうそうそう。ディューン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 ってなる。ソニックのやつみたいな。
あー、わかりやすい。怖いよ、俺、怖いよ、これ。あー、すごいよ。こっからもう。で、こっからもうこういうことでしょ。もう、あ、そうだね。シャカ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 ってなるでしょ。あ、パワードレール置いてない。あ、動力、動力。これ、どこに置けばいいの？あー、まあこの坂道のどっからか。坂道に置く必要があると。そう、坂登るのにね、パワーがないと戻っちゃうんですよ。この辺にもう全部、パワードレールしよう。あ、全部パワードレール。あー、あ、まあ、ワッチマリオ。あ、割った、割ったのか。ワッチマリオ先輩。はい、これワッチマリオ教授っすよ、これは。さすが、このパワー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 、え、え、ここ曲が、曲がり、あ、ここまだ曲がりじゃないか、ま、曲がりくねった道の先に、ここはじゃあ普通のレールで、ここまたパワーちゃん、パワーパン、何何それ、いきなり英語イングリッシュな感じで来てくんの。パワーパワーオッケー、ちゃんと下曲がなきゃ、オッケー、いいね、やべえ、これですごない、なんかもっとよりなんかシステマチックになった、よりも俺たちのマインクラフト現代生きてるから、まさか乗れんの、はい、これでやばくね、これ早く乗ってみたい、で乗れる、クイック、ああ、あ、でもね、残念ながらこのパワードレール、あ、パワードレール、動力がないと、確か、そう、減速装置になっちゃうんですよ。ということは、つまりさっき作ったこのレッドストーンをこれ TNT にやったら爆発するでしょ。で、やったら爆発する。どこら辺に行けばいいのこれ。まあ横とか下で確か行けたような気がするから。この辺に。そうね、このパワードレールの。あ、今光った。でも光った。これで加速装置になりました。実家乗ってみていい。あ、落ちた。行きます。あ、寝ない。寝ませんよ、そんな。行き、こうやって、うーん。出て、おー、あ、こっちやってない。あ、あ、止まった。止まった。完全に静止した。なるほどね、そういうことか。実家に寝とこうか。そうだね。いや、いいね。しかも階段としても機能するし。ちゃんともうこれでワンタッチでも送れるように。神これね、普通のトロッコとしても使えるからね。確かに、普通に移動として使えるよね。そうそうそう。おはようございます。今日も一日よろしくお願いいたします。お願いします。ちょ、繋げちゃいます？じゃあ、村まで繋げますか。OK、バレ、ちょっとこの家破壊しちゃっていいですか？破壊、破壊許可をお願いします。破壊許可、破壊許可、まあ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 、ここはね、あの村の発展のためなんで。お、なんだなんだ、やんのか。あ、お、お、うちの清家さんになんか用あるってんかい。ええ、あの、いいや、本性出ちゃったけど、いつもの本性、いつもの出てる、いつもの、やめろやめろやめろ、いつもの奥さん、俺いつもやってるみたいじゃねえか。さあ、繋がりました。あー、お疲れ様。あそこがグイーンって繋がってきてるからね。ワンチャン、一回乗る、ここに一回乗ってみたいね。あっちに行けるよ。トロッキングをですね、ここに置きまして、ちょっと行きましょう。うーん、いった。さあ、これ何も触んなくても、何も触ってない、触ってないよ。おお、はい、いいね。おお、家の中を突撃していく。快適なトロッコの旅、すぐ、しかも水の上を通っていく。そしたらここ上がれるか。で、これウィーン、ガスウィーン、このままゴリーン、あぁ、完璧。いや、これ落ちちゃダメやん。収容された。お、レールの上にトロッコ置くとこんな感じで置けるじゃん。はい、このトロッコには村人も乗せることができるの。あ、どうやって乗せんの。パワープレイ。パワープレイ、そういうことか。無理やり押し込む。マジか、あれ、みんな逃げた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 。みんなどっか行っちまったな。ほら、乗るんだよ、乗るんだよ。怖がってんじゃない、ほら、やっぱり最初見たことないトロッコあるから。間違いなく幽閉されることが確定してるからね。なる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 。おー、はい。うわー、こういうことする人なんですね、ボンワールさんね。なんですか。うわ、すごいよ。よし、はい。何やってんすか。おー、乗った。いやー、乗った乗った。これを、うん、あともう一人、もう一人ね。あ、乗った乗った。オッケー、つなげちゃう、つなげちゃう。これでね、下だけ開けるって感じかな。上は壊さない。マジで収監室、収容施設じゃん。そういうこと言わないんだよ。よーし、マジ、じゃあ上で見ててくれ、俺がそっちに送り出す。お願いします。さあ、いますね。あ、よし、すごい、行け、行ってこい。あー、発射。あ、さようなら。さようなら。待って、このさ、待って、編集で見えるか分かんないけどさ、あの滑り台のところ上がってくのみたい。あ、痛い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 。全力で追いかけるぞ。あ、消えた消えた消えた。
消えたわ。あの距離で見えねえ、距離で見えない、距離の都合上大人の事情で見えないね。よしこれで あ入った。この上行ったら多分あー降りますね、降ります降ります。面白すぎね。どうだどうだ。いやーやっぱ早いね。やっぱりどうすか、いらっしゃいますか。いらっしゃいます。あーお疲れ様です。あれ一人いなくね。いや二人重なってるよこれ。あとは、うん、あの厚の施設でやってたような、うん、村人を増やすてのをここでやるだけ。ああなるほどね。パンあげたりとか。はいはいはい、ここでこうお世話していくと。そうそうそう。トロッコは、まあ、こんな感じで壊してあげて、あとはもうこれ待つだけっすよ。あとは待って、でもパンをあげないといけないでしょ。そうね、村人を増やしたい。巨大畑必要だねこれ。この畑業の変なやつしかないからね。そうだね、このね、なんか雑魚みたいな、雑魚だよねこれ。レベル1みたいなね。の本当に入門編みたいな。パン12個足りない、足りない。じゃあ畑作りますか。そうだね、いずれ。そうだね、いずれ。畑はクワだよ。うん、クワと水があればもう作り放題。クワ、あれクワなくね。クワとかマジで作ったことないよね多分俺らね。なんだこの流れ。ああうん、まあ、山へ作りすぎたんだよね。こいつ忘れてんのかと思って。いや昔の村じゃん。まあ、こっちだとあんまり一回作ってないね。じゃあ畑作ります。お願いします。このサトウキビ畑のこの空間でいいんじゃない。あ確かに、うん、そのあたりに。あここ牧場もあるでしょ、ほら羊毛施設と牛さん施設がね。そろそろ拡張が必要なんだよ。ちょそろそろ牧場作りも必要なんだけど、まあ一旦待ってくれと。一旦ね、一旦まだまだその時じゃないってなけど、焦る時間じゃない。あ、役立ちただ。あー、またかよ、どこいんの。山の上。うわ、もう全員ぶっ倒したのかな、マジで。ねえ、お、俺見てるよ。あれ、旗持ちを壊すなんだっけ。そう、旗持ちを倒すと、余計なことが起こる。ただ、村の外で牛乳飲んでくればね、大丈夫。牛乳とかなくね。牛にバケツ使うともらえるよ。マジたくさんもらえるの。まあバケツの数だけ。よし、さあ埋め終わりました。よし、育ち待ち。育ち待ちなんで、ちょっと僕の今の手持ちのパンをちょっとペラビットさんたちにあげてこようかなと思います。お、センキュー。どれくらい増えたかね。どれくらい増えるの。あーすごい、なんかあーまあそれで言うと、うん、何人だっけな、10人以上で、うん、ベッドが21個以上あると確かアイアンゴーレムが湧くみたいなのが確かあったと思うんだよ。はい、投げました。3、まとめて。うん、あっ、あっ、俺も村人になっちまった。記憶の最終回だ。さあ64。あれまだある、まだある、まだある。90個ぐらいか大体。やばい、神じゃん。いいね、90個あったらさ、もうもう増えるよ。もうね、待ちこり増えますよ。今4人でしょ。今4人。子供大きくなるの、ちゃんと。なるなるなる、放っておけば大きくなってくから。ですか。あれなんかパン投げてね、この人。パンでやり取りしてるわ。ああ子供増えてる。お、いいね、今3人。3人ですね。オッケーオッケーオッケー。3人子供いる。じゃあ僕パンどうぞ、パンどうぞ。よし、うわ子供全問出た。寝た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 、取って寝た取って寝た。あれから1時間経ったんですけど、この1時間の間何してかっていうと、僕らリビングでぐだってました。まあそうだね。ほら！いいね。これ、神じゃない？ちょっと全部借ります。だー全部パッと。だーということで、僕のアイテムいっぱいになっちゃってるんですよ。だから、あ、でも、いいか。オッケー、これでパン作ってくるわ。オッケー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 。種植えてくるわ、その間。あ、優秀な。優秀な畑員。農民なんで任せてください。じゃあ、まあ永遠にパン作ります。じゃあ俺パンあげに行っていい。いや俺もそちらに行くわ。ちょっと普通に様子見たいな。子供何人生まれてるかな。よっしゃー、戻ってきたぜ。この湖マジで邪魔だな。埋めるか。毎回思う、埋めよう埋めよう。どうせ村でかくするけど邪魔だからね。よし、じゃああげに行きますよ。様子見つつ、もうさっき、おぉー、あ、いやー、いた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 、なんか謎の、あ、やべ俺せき止めたやつだ。あ、さっき僕ね、この湖になんか落ちちゃって、やばやべ、壊し忘れた。オッケーオッケーオッケー。やべ、来た。できてるできてるできてる。やばいやばい。いや、待って、俺らさ、ぶっちゃけこのアイアンゴレムトラップ結構つくの時間かかってんじゃん。まあ、なんだかんだ、3パーとか。これは感慨深いぞ。よし、あれを壊すわ。
いってらっしゃいませ。いってらっしゃい、いってらっしゃい、見たい見たい。よし、ああ I'll be back 燃えた陽光炉で。オッケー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 。これはあのグロデスクな映像ではございません。あ、これあモザイク入ります、モザイク入ります。いや入りません。これはあのーで、倒し終わったら、ここに入ってんの、このチェストを見れば4つ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。できたできたできた。来たね来たね。これだったらもうほっとくだけで、え、マジで鉄がこんな感じで供給され続ける。え、じゃあそんなにあのパンを渡す必要ないってことじゃん。あー、まあ、効率上がる？上がる上がる上がる。村人の数増やせばね、確か上がったはず。お前ら、お前らどうした？見て、こんな家族いた？待って、ちょっとね、ギャグなんだけど。軽いホラーみたいな。ギャグすぎんだマジで。一回ね、一回ね。ああ、湧いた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 。ああ、湧いてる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 。エンディング撮ろうと思ったら湧いた。わかねえからエンディング撮るかっつって。そう、サムネ撮ろうとしたら。ということでですね、巻き降りました。皆さん今回やっていったんですけども、ご視聴ありがとうございました。私たちですね、毎日サバイバルキオクラ、アップしておりますので、ぜひ皆さんチャンネル登録のほどよろしくお願いいたしま す。そして大原の YouTube チャンネルリンクもね、説明欄にありますので、ぜひ皆さん登録して動画見てみてください。普段建築動画とか上げております。上げております。トラップとかも上げてますね。これこういうのとかね、より詳しいのだったりします。そしてサバイバル1からね、動画の説明欄の一番上か、ここをタップすると、パート1から見れますんで、ぜひとも、お時間ある方はぜひともチェックしていただければと思います。そしてチャンネル登録こちらを押すと、できます。ということで、ご視聴ありがとうございました。